ます。桜島です。はい。今からご飯食べます。アラーム鳴った、やばい。今日も一日頑張ります。行きましょう。パウロのうるさくしよう、うるさくしていっぱいコミュニケーション取ろう。うん。パウロのローしよう。
りましょう。練習終わったんで歩いて帰ってますわ。せーの、オーブラップビーやべ、オーブラップビーやべ、オーブラップビーやべ、イエーイ。強くないさ、マジで。シーン。よし、行きます。見るなよ。それは見んな。これ見たらダメですか？パロのネタ帳。そうですね、ネタ帳。うん、何書いてるか分からん。違う。これあかん。俺はな、本能でやってる風にやってるから。ああ、そうか。書いてると思われたらあかんやんか。本能でやってるのがおもろいやんか。感覚でやってると思う。それも撮ったらあかん、絶対。絶対あかん、これ撮ったら。もしもし。いや、やべっちはまあある程度できたけど。強っ。強っ。なんもないっすよね。けどなんか取れてないわけじゃないけど、面白いっていうところはない。滑る。キックするときに滑る。鼻水、ビロン、スローインやり直し、コーナー直接外、1対1外す。相手をおちょくってる間に奪われる。監督から公開説教。ということで。お願いします。ういういえ、え、お前やったん？世界で3番目のやつ。え、お前やったん？世界で3番目に流したやつ。卵かけご飯でいうキュウリみたいな感じやね。うん、あ、卵かけご飯でいうチーズケーキみたいな感じ。うん、ブリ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 。今から夜ご飯です。ちょっと早めに、まあ6時からで本当に食べて、だってジッチンってことやるんで。どうしてんの？今日、なんすか、なんで3でもないね。なんで、何にもない。はい。お疲れ様でーす。ありがとう。どうも、ポンポマンです。今日はスッキリ爽快炭酸シャンプー級ネタを持ってきました。最近ポンポマンは TikTok やればやるほどいいと思って、メリットしかないじゃん。ポンポだけにね、ポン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 。Si difende con molta più tranquillità. Questo è un buon pallone. Gestisce perché. Ecco. はい、ということで一日終わりました。キャンプ中なんであんまやることなかったんですけど、まあ今は今日はね、特にデジッチとかあってね。まあ忙しい一日でした。まあチームで共有してる試合の映像とか、まあそういうのも、毎日見つつ SNS とかそういうところでいろんな人に松本山雅を
知ってもらえたらなと思ってます。では明日も頑張ります。おやすみなさい。おやすみ。